はい、床下収納です。床下収納からのポンプです。さらにポンプ和室からの道路、畳上がってます。非日常を送らせていただいております。いやー、あんたこれ見なさいよ、これほらねえ、モンキーいっちゃいましたね。ヘルツいきます。油いきます。 1.5 メーター以上上がってます。以上。